いびきをかく人、あるある選手権。第3位、旅行で初めて指摘をされる。昨日いびきすごかったよ。第2位、録音を聞いてショックを受ける。第1位、本人だけぐっすり寝ている。昨日はよく眠れたな。全く眠れなかった。でも実はいびきって自分では気づけないことがほとんどなんです。朝起きても疲れが取れない、昼間眠い、家族から呼吸が止まってたよと言われる。こんな症状はありませんか？いびきは治療で改善することができます。私のいびき大丈夫かなと思った方はぜひ一度ご相談ください。